滋賀県は今日新たに177人の感染が確認されたと発表しました。滋賀県では前の週の同じ曜日に比べて15日連続で減っています。直近の新規感染者数ですが、減少傾向にあります。毎週月曜日は感染者数が少ない傾向にありますが、それでも6日2桁となったのはおよそ5ヶ月ぶりです。また昨日も新たに確認されたクラスターの発生はありませんでした。昨日午後5時現在の病床使用率は 12%、 重症者はいません。次です。任期満了に伴い今月22日に告示される滋賀県知事選挙に、共産党が元甲賀市議会議員の小西清継さん72歳の擁立を発表しました。三日月県政をこのまま無投票で終わらせるわけにはいかない。県民がやっぱり命や暮らしを守る、そういう県政を作ってほしいという願いが広く広がっています。新しい県政を作っていく、この決意を固めて立候補をすることになりました。小西清継さんは72歳、甲賀市信楽町出身で、2009年から甲賀市議会議員を3期務めました。現在は共産党湖南地区委員会の常任委員を務めています。小西さんは立候補を予定する現職が滋賀県には必要と話す国の大渡川ダム建設中止などを訴え、共産党公認で立候補します。今回の知事選挙について共産党県委員会は、労働組合などと作る明るい滋賀県政を作る会で候補者擁立を模索してきましたが断念、党単独で擁立することを決めました。自民党県政に変質した三日月県政と正面から対決して、希望ある県政への転換を小西候補先頭に訴えて戦い抜く決意です。はい、滋賀県知事選挙に共産党公認の候補者が出馬するのは1970年以来52年ぶりのことです。滋賀県知事選挙にはすでに現職で3期目を目指す三日月大蔵さん51歳が無所属での出馬を表明しています。滋賀県知事選挙は今月22日水曜日告示、来月10日日曜日投開票です。今週は危険物安全週間だということを皆さんご存知でしょうか。危険物とはガソリンなどを指しますが、今日大津市内では消防と民間企業が連携し、危険物の漏洩を想定した訓練が行われました。訓練は大津北消防署と大津市真野に本社を置くバス会社高尺交通が合同で実施しました。危険物とはガソリンや軽油など火災が発生する危険性が高いものを指します。今日の訓練はバスの給油所に一般の車両が突っ込み軽油が漏れたという想定で行われました。一般車両が当社の給油施設に突っ込みまして油漏れが発生しています。消防隊が到着するまでの間、バス事業所の職員がまず漏れた軽油の吸着作業を行います。その後現場に到着した消防隊が消火活動に当たりました。大津北消防署は日頃から危険物を取り扱う企業と連携して訓練を行うことで協力・信頼関係を築き、いざという時の対応能力向上を図りたいとしています。どんな火種で一気に拡大してしまうかわからない、そういう可能性を秘めた非常に厄介といいますか危険な物質なんですね。今後もですね、さまざまなそういうですね、関係いただける機関と協力をしながら訓練を継続してまいりたい。愛称庁から世界へ。レスリング日本代表として17歳以下のアジア選手権に出場する
愛荘町の男子高校生が今日有村町長を表敬訪問しました。今朝愛荘町役場を訪れたのは町内に住む八幡工業高校3年の坪田優衣選手17歳です。坪田選手は今年4月に開かれた全日本ジュニアレスリング選手権大会17歳以下男子グレコローマンスタイル48キロ級で準優勝しアジア選手権への切符を手にしました。なんとレスリングを始めたのは高校からだという坪田選手。日本代表として国際大会に出場するのは今回が初めてで、有村町長はこの快挙をお祝いし応援したいと激励しました。海外の選手と戦うことが多分そんなにないんで、そこが楽しみです。初めて国際大会に出場するんで、そして日本代表としてその大会に出るんで、絶対優勝して金メダル取りたいなと思ってます。坪田選手が挑む17歳以下のアジア選手権は今月19日からキルギス共和国で行われます。八幡工業高校で在校生が国際大会に出場するのは坪田選手が初めてだということです。レスリングが好きだという気持ちが自分を強くしたと話す坪田選手、その活躍に期待大です。続いて東近江市の図書館では地元の芸術家による作品展が今日から始まりました。東近江市にある永源寺図書館です。入り口や読書スペース、ホールといった至るところに絵画や木工作品などが並んでいます。作品は地元永源寺地区の芸術家12人が制作したものです。この作品展に出展した渡辺哲夫さんと英子さん、2人とも76歳という夫婦です。ロックンロールと題した妻英子さんの絵画、ロックバンドサザンオールスターズの曲を聴きながら描いたもので、アクリル絵の具を使いロック調の激しいリズムを力強いタッチと鮮やかな色合いで表現しました。そこには今のコロナ禍に込める思いがありました。どこにも家出られへんでしょ、コロナで。もう陰気臭いね、世の中になってきてるでしょ。こんなもん早う吹き飛ばして、早うコロナは去ってくれと、そういう感じで描きました。私もまあ木工をする関係がありましてね、まあ、仕事をする、まあ、エネルギーをまあどっちかといえばこれでまたいただいてると、そんなところもありますね。渡辺さん夫婦らの作品も紹介されている永源寺図書館の展示は今月26日日曜日まで開かれています。